ちだろうね。なんか始まりそうだ。これどういうことなんですかね。なんかか。あ、寿司川橋と。セキュリティが話した。さっきこれ17人。はい、というわけで岡山の夜の街、まん延防止明けての第1回目の土曜日でございます。ちょっとね、岡山の駅前周辺をねご紹介できたらなと思います。ちょっとね、あの人通りもね通常より多いかなと思うのと、パーキングがね満車のところが多い感じになってます。で、この西側緑道公園、西側沿いなんですけど、結構ね、田んぼしてる人もいたりとか、すごいしやすい気温になってます、今。ちょっと、岡山駅前の本町に、まあ、ここ本町なんですけど、結構、人の集まりが多い場所に行こうと思うんですけど、先ほどからちょっとパトカーの音が、なんか嫌な予感がします。警察24時レベルで来てます。さっきからねずっとパトカーの音は遠くから聞こえてたんですけど、まあ、どういうことかなと思ってたんですけど、この駅前の大通り桃太郎通りを爆走している暴走族が、いたという感じですけど、ちょっとどっか行きましたね。これはまた戻ってくるのかな。まあ、すごいタイミングですけど戻りましょう。先ほどね完全にあのパトカーも張り込んでた挟み撃ち作戦みたいな感じでやろうと思ってたと思うんですけど、一気にね抜けていきましたね。ということでちょっと本町の飲み屋街、一番盛り上がってるところに行ってみようかなと思います。だいたいその盛り上がってる場所は終電前にはクローズするお店が多いんですけども、今時刻が11時半ぐらいでございます。ちょっと中入っていきましょう。ちらほら人通りもあるんですけど、ね、
で高島屋の今裏に来てるんですけども、でここまた前パチンコ屋のハリウッドあったんですけど、新しくね、あの巨大な、ここはね相席屋できました。昨日はあの満席みたいな、待ち時間みたいなね、中はバーみたいな感じで、こんな感じですね。システムはこんな感じです。はい、行きましょう。この辺がもうあの中心となる、場所です。相変わらずパトカー追いかけてます。ちょっと渡りましょう。この岡山駅前もね、たくさんの車、あ、人が結構いるな。これは何町なんだろう。これは何町だろうね。若者が、まあ、18歳ぐらいの若者がずっとたむろしてます。ちょっと行ってみましょう。始まりそうだ。はい、まあナンパ待ちみたいな感じかちょっとわからないですけど、まあ、ただここにね、あの車をね止めてちょっとブラブラしてみ、してたみたいで、それでちょっとなんかクラクション鳴らされたみたいな感じで、あ、ごめんなさいみたいな感じで終わったんですけど、喧嘩みたいな感じではないんですね。まあなんか卒業式がなんか昨日、一昨日、あ、昨日、今日あったみたいで、まあそれでちょっとわちゃわちゃしてるのかなっていうような、まあ、雰囲気で、ございます。いうわけで、まあ今日はねこんな感じで終わろうかなと思うんですけど、まあ大体ずっと多分こんな感じでループするのかなっていう、暴走車両が、行き交って、まあ、警察を追いかけてっていう感じになるのかなと思います。いや本当にあの警察の皆さんご苦労様です。ま
引き続きまた夜の様子をピックアップしていきますのでよろしくお願いします。